こんにちは、遠藤です。ご覧の通り快晴です。今日明日でね、キャンツーに行きます。まあね、どこ行こうか迷ったんですけど、本当は千葉方面、勝浦あたり、行こうかなと思ったんですが、天気予報のね、風予報6メートル、7メートル、結構風が強いですよね。伊豆の方も、西伊豆あたり、西伊豆、南伊豆、9メートル、10メートル、これではね、焚き火を楽しみませんよ。割とね、近場の埼玉あたり、比較的に風が弱めですね。埼玉あたりのキャンプ場、ちょっと行こうかなと思っております。2月といえどもね、やっぱなんとなくね、春を感じますよね。結構この河川敷ってゴルフ場が多いんですかね。いやー、この辺はまだ雪残ってますね。あとキャンプ場まで、1.7 キロ、もうちょっとですね。だんだん雰囲気が良くなってきましたね。この近くかな。そんなに大きくないキャンプ場ですね。この大きな裏、ここだね。足元悪いな。はい、こんな感じのところですね。薪を調達していきましょうか。これか。
日はねコーヒー忘れなかったですよ。結構周りねファミリーキャンパーだらけです。デイキャンプだかなんだか分かんないですけど4組ぐらいいますね。いやーびっくりです。なんか何組かはもう変えられるみたいですけどね。はい、今日は北海道クリームチーズの2層チーズケーキです。なんかね北海道って見るとねどうもね弱いっすよね。うめ。まあせっかくね焚き火の火があるんでお湯沸かしましょうか。一応リフレクターです。リフレクターで結局ね皆さん帰っちゃったみたいで乾ソロになりましたね。いや素晴らしい。薪足りるかな。